ダイソーで買える神商品を紹介します。ポテトチップスをついつい食べてしまう人は、この電子レンジチップスメーカーをおすすめします。油を使わずに簡単にポテトチップスが作れるアイテムで SNS で話題になりました。作り方は簡単で、じゃがいもを薄くスライスしたらキッチンペーパーで水気を取って1枚ずつ並べていきます。そして電子レンジで加熱したら完成です。通常のポテトチップスよりもあっさりしていて、カロリーを気にせず食べれるのが嬉しいポイントです。気になった人はぜひ試してみてください。インスタグラムもやっているので、ぜひそちらのもフォローをお願いします。